気になるな。なんだろう、覚えとこう。多分ジムのところにいたのとなんか同じなんかなのかな。チェックや。技が秘密の力。あ、技も見れるんだ。まいいけどね。臭い花なんていらないよ。うん。くせえもんだって。大悟さん、まあ戦いにはなんないよね。うん、こんちは。ん、たかしくんか、また会ったね。どうだい、メガバングルをうまく使いこなせているかな。まあ君とポケモンたちならば心配することもないと思うけどね。そうだよ、うん、心配ゴムよ。なんせ近畿ナンバーワンポケモントレーナーなので。ところで君は気づいているかな、ここに見えない何かがいるんだ。で、見えない何かに向かってこの道具を使うと。何、シルフスコープくれんの。違うな、説明するよりも実際に使った方が楽しそうだ。たかしくん、君と君のポケモン戦う準備はできている。はい。うん、たかしくん、これを君にちょっとつけてみてほしいな。きっと君にぴったりと思うんだ。何？なんだこれ？何これ、メダロットとかになんか出てきそう。デボンスコープ。あ、デボスコか。透明になっていたポケモンの姿が丸わかりだ。驚いて襲いかかってきた。ポケモンかい。デボスコやん、デボスコ。あの、有名な。知らんけど。隠れ音、あー、なるほどね。隠れ音がおったわけか。これ別に逃げていいんじゃない、これ。逃げていいよね。うん。さすがだね。それはデボンスコープといって、姿を隠しているポケモンを見つけることができる優れものなんだ。僕から君へのプレゼント、さあどうぞ。サンキュー。なんかいろいろあるね、道具。なんかゴーゴーゴーグルとか、デボンスコープとか。そしてもう一つ、樹海ナイト。お、マジで!5 本の指に入る石だからね。きっと君のポケモンも気に入ってる。マジか、サンキュー。君のこと、いいと思うよ。ん？君のバッグの中、今少し光ったような。確かに感じた石の気配。この感じは隕石。いや、まさかね。またどっかで会おう。いや、隕石持ってるよ。うん、持ってるよ。ってことはあそこにいたのも隠れ音だね、どうやら。持たせようか。今、奇跡の種持ってるけど、まあ、絶対、樹海ナイトの方がいいな。けど、これでメガ枠がね、2匹になっちゃったっていうのが、あれなんで、1匹しかね、どっちにしろ、戦闘中は1匹しかメガることできないから、そこは臨機応変にやっていくか。うん。トレーナー。ちょっと早速さ、見たいじゃん、やっぱり。見たいやん？やっぱ見たいやん？空を飛んでいるポケモンにダメージを与える技を持ってる？空を飛んでいるポケモンにダメージを与える技。撃ち落とすとか、そんなやつかな。森一馬かな。森本和幸かな。森重十郎かな。なん、おすすめ、オオスベアメ。あー、けどちょっとタイプ悪いな。いや、見たいからね。うん、見たいんだ。
得手は見たいんだ。ダブルチョップ決めてやってくれ。さあ見せてくれ樹海院、君の真の姿を。どうなる？ほー、かっこいいじゃない。うん、尻尾がすごいな。いやー強い強いな。ゴリ押しで勝てた。まあレベル差がちょっとあるからね。うん、いやかっこいいね。ネイティオ、まあここは入れ替えよう。一回見たから。うん、ネイティオ、エスパー、ポチタカシ行ってくれ。いいじゃんいいじゃん。ネイティオ、エスパーだよね。エスパー飛行とかだったっけ。じゃあ噛みつくでだね。オッケーオッケー。うん、隠れ音ジムでも出してくんのかな、隠れ音とか。けどあいつノーマルだよな。君の方が一枚上手だった。一枚上手だったって、なんか前もなんか違うトレーナーでそんなこと言われた気がするな。便利だな。空を飛んでいる間はほとんどの技が当たらないだろう。うん、けどそんなに優秀な技でもないけどね。うん、あ、待ち受けている場所、ヒマーキシティのジムリーダー、ナギ様を超える実力をお持ちでないとお通しできませぬ。誰だよこいつ、誰だよ、何勝手にそこで仕切ってんだよ。了解しました。じゃあとりあえず倒しに行くか。ちょっと覗いてね。うん、驚いて、あ、普通に戦闘するだけなのかな。なんか他にさアクションがあるんだったらもっと使っていくけど。隠れ音レベル3中。うん、もしかしてけどさ、カビゴン的ポジションなのかな、捕まえた方が良かったのかなって一瞬思っちゃったんだけど、どうなんだろう。出てくるよ、なんか痩せて出てきたよね確か。うん、出てくるはず。ここも隠れよ、レベルが、あれ逃げちゃった、あれ逃げちゃった。まあいいか。ヒマーキシティ、あー鳥使いか。ほう、草結び、いいね。いいけど覚えさせられない。鳥かよ。どうしよう。メタングかな、ここは。メタングだよな。うん。肝たかしはちょっと、あれだから、こうして。まあ、ここ3、4匹で、効果抜群、あともらうやつはいないもんね。うん。だね、メタング中心に回していこう。じゃあよし、メタング今何持ってたっけ。あ、先生の爪か。で、ない石と、黒メガネ、防塵ゴーグル。ちょっと防塵ゴーグルもういいな。防塵ゴーグルはいらない。バック、何持たすよ。メトロノーム、ゴツメとかにしとこうかな。
そうだね、ゴツメ持たしとくか。うん、よし、じゃあ挑みましょう。鳥、なんか草っぽいんだよねけど、鳥なんかな。いや、鳥か。ナギは飛行タイプポケモンの使い手だ。この回転扉だらけのジムの奥で、彼女は新たなチャレンジャーが羽ばたこうとするのを待ってる。いいね、決まってこう。元気しろや。彼女か、ミツル。なんか五右衛門でこういうさ、罠っていうかさ、こういう面あったよね、こういう五右衛門で。ああバレた。華麗な鳥ポケモンの戦いを見せてやるぜ。まあ倒していこうよ。うん、エイジ、オオスバメ、オオスバメ、ムクホークとか使ってきそうだね。けどムクホークとかだったら格闘技あるよな。とりあえずアイアンヘッド打ってみよう。今一つ。あ、けどなんやかんやで技回数やばいな。あ、そうだな、メタングにゴツメ持たせるか。どっちにしろさ、遅いしさ、マッパがあるから2発目は先制取れるんだよね。うん、欲しがる。いやいきり出しゃばるなよ、欲しがってんじゃねえぞ。エアムドまんまでいこう。うん、そうだね、ゴツメちょっとメタングに渡そう。で、鋼、ここは思念の頭突き。今一つ。マジか。エスパー効かないの。タカシキング頼む。困った時のタカシキングだから。うん、威嚇で下げてスピードスターかな。また乱れ突き、よかろう。ゴツメでダメージを負え。うめえ、ゴツメうめえ。アクアテールはもったいない。噛みつくで落とそう。あ、硬いな。エアームドやっぱ優秀だよな。エアームドはあの火山灰のところにいたから。うん、エアームドもいいよな。メタンクいつ進化してくれるんだろう。君強いんだな。メタンクのさ、メガ進化も見たいしさ。頭の回転も速くなければ務まらないぜ。君はリーダーのところまでちゃんとたどり着くことができるかい。バカにすんなよ。ゴツメ回収するから先生の爪を持たすのはいらないから、達人の帯とかメトロノームとかを持たすか。達人の帯をタカシキングで、ゴツメをメタング。うん、これでいっか。よし、なんで取られへんの、なんで。これがバカなトレーナーのやつね。倒すよ。
ナギさんの教えを受けた私、そう簡単に倒されないわ。君にメタングを突破できるのかい、ミキコ。チルッと。あ、チルッと使ってきそうだな。チルッとだってメガレルでしょ。メガチルッととかワンチャンありそうだよね。怖っ。あ、いいダメージめっちゃ強いな。タカシオス35。倒されちゃった。いや、やっぱ可愛いなこの子も。ナギさんがいてくれるからひまわきの人は安心して暮らせるの。あ、これこう言ってもう一周こう言って、なんで通られ、なんで通られへんの、これ。ちょっとお母さんどうなってんの、教えてっていうのがバカのトレーナーね。うん、でこう下行ったら多分あのズルズルって落ちちゃうだろうから、ここもね、うん、こう来てこう行ったら回避できると。よし、倒そう。ダメージは大丈夫だね。うん、よし。ジムリーダーのラギさんの手を煩わせるまでもない。君の相手は俺で十分。言うね君、キャンプボーイテルオくん、言うね。泣かしてやんよ。堂々でよくその大口叩けたな。堂々で。アイアンヘッドの数がどんどん減っていくけど、これは仕方がない。オッケー。飛行に有効なのは何だったっけ。電気だけか。電気と何だったっけ。あとペリッパー。電気と何だろう。岩だ、岩か、岩とかか。せい。あー、今一つ塩水入れ替えようか。エスパーも効かなそうだしね。ポチタカシ行ってくれ。威嚇で羽休め。煩わしいな、テルオ。テルオ小賢しいぞ。噛みつく。うぜえ、テルオ、うざ。テルオ、うざ。2連続守るとかマジで初心者かよ、テルオ。2連守るは初心者やで。テルオちゃん。いや、ずっと守ってりゃいいわ。おい、2連守るは初心者だって。何やってんだよ、こいつ。しかも成功させてくるし。ペリッパーっていうか、ペリッパーの素早さが高いんじゃなくて、グライナーの素早さが意外と速くないっていうのがね、うん、意外だよね。もっと速いと思ってたけどな。高橋キング37。何守ってんだよ、テルを。可愛くて強い、ほんと最高のリーダーだよ。ポッ。何ポッてしてんだよ。ナギさんはエテのもんだろ。テルオにはまだ早い。